皆さん、今日のブロックは食べ歩きめ。まず私いつも食べている魚のすり身揚げやマンゴージュースで、あとキムチ豚チャーハンで美味しいだよ。あといろいろ見て必要なものも買った。その後お腹が空いたからキッチンドラムと中華チャーハンも一回食べました。価値は麺料理と呼び名大道町の食べ物、もち米と米粉とかすくた食べ物。うちの近くに祭りがあるので兄と遊びました。そこで射的で景品をゲットしたり、いろいろな焼肉とか米でမြန်မာの菓子など行って人も多いで、私は焼き鳥とမြန်မာの菓子を買いて家へ帰りました。今日は食べ過ぎので薬を飲んで寝ますね。おやすみなさい。おはようございます。